私の名前は楓楓で、何の変哲もない普通の小学生よ。今私のこと変な名前だって思った？ちなみに本名よ。学名じゃないの。確かにゴリラの学名はゴリラゴリラって言うわ。もう研究者がめんどくせえから適当につけとけ感がすごい伝わってくる名前よね。まあ、うちの両親はただイカれてるだけだけどね。そして今日私は何をするかって、そりゃサムネとタイトルに書いてあるからわかるでしょ。そう、バレンタインデーで気になる男子ね、チョコレートあげるのよ。ちなみにそれは誰かって、彼よ。隣のクラスの、なんだっけ。あ、すいません、あそこの男の子って名前何でしたっけ。あの金玉スカイウォーカー。あ、あの金玉スカイウォーカーくんですね。ありがとうございます。はい、まずはパン屋から。そうそう、あの金玉くんだったわね。彼も私と同じくイカれた両親に見事に恵まれたようね。自分の息子に肛門と肛眼の名前をつけるなんて相当脳みそシャバシャバね。シャバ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 3つでーす。噂によると彼はプロゲーマーで、小学3年生にして年収は推定1500万円と言われてる。ツイッターで彼自身がつぶやいたから間違いない。これは今のうちに唾をつけておかないとね。将来いい的の玉じゃなくて玉の腰になるな。ねえパトメ様、なんかさ、暇だしさ、職員室行って先生の付けんなんか素直でパンパンにする遊びしない？なに、その遊び面白いの？ちょっと変な子だったりする？え、なにそれ。よかった、こっちの子はまともそうね。やるなら徹底的に豚の蝶とかを詰めないと。うわ、怖くむこ。てか豚の蝶、気持ち悪い。そうやらないと日頃の恨みは晴らせないわ。いや、先生嫌われすぎじゃない？よし、じゃあ行こうぜ。か、よし、切ったね。この隙にブツを机の中に入れるわ。なにこれ、手榴弾？え、まさか本物なわけないよね。まあ、カバンの中でもいいか。テロリストかよ。え、なに？なんで学校にこんなもの持ってきてるの？確かに小学生ってエアガンとか学校に持ってきて友達に自慢するとかあるけど、これそういうレベルじゃなくね？いや、でも冷静に考えてみれば、最近 FPS とか流行ってるし、そういうのの影響でこっち方面で混ぜてきてるのよ、きっと。うん、そう、きっとそう。爆弾魔かよ。え、何？戦争でも仕掛けるつもり？いくらなんでもグレードロイちゃんはねえだろ。いや、でもきっと1500万も稼いでるから、強盗とかから身を守るために持ってるのよ。自己防衛おじさんみたいな感じよ。まあいいわ、これは見なかったことにしとこう。じゃあもう隣の机の子の中に入れよう。気づいたらきっと渡してくれるはず。あ、この子もチョコ渡す気なのね。じゃあやっぱりこの机には入れられない。いや、なんか怪しい薬と注射器出てきたわ。これはポイズン？ん？違うわよ、スペル間違ってるわよ。バカじゃないの？ちゃんと英語勉強しなさい。まったく、これが出てきたってことはまさかあの子、あの金玉くんのチョコに毒を盛るつもり？大変、これは彼に伝えなきゃ。あ、いやー、先生の顔が楽しみだべ。どうしたの、トランさん？いや、なんかメス犬の匂いが。とっさにロッカーに隠れちゃった。なんでチョコ一個渡すのにこんな目に。ねえ、聞いて。あのね、俺この前お母さんにめっちゃ怒られたんだよ。またマナキンくんのお母さん怖すぎ。あ、お母さんに怒られた話？なんだ、普通の会話でよかった。トイレにこもって5時間ゲームしてたんだけど、見事にバレてさ。やっぱりさっきのは気のせい。5時間拷問されたんだよね。拷問？え、私の聞き間違いじゃないよね。え、どんなお母さん？え、普通、お仕置きとかお説教じゃないの？さすが元 FBI、やることが違うね。 FBI？ 聞いたことねえよ、元お母さんの FBI。 日本に多分一人しかいねえぞ。その後、丸1日懲罰房にぶち込まれたわ。懲罰房？金玉くんのお家って刑務所かなんか？あー、久々のシャバだぜ。そんなセリフハリウッド映画でしか聞いたことねえぞ。
え、クラス違うだけでこんな話の内容違うの？ここ暗殺教室か何か？あ、そうだね。ふふん、それはさておき、今日のために先生にもらっておいた惚れ薬をチョコに購入させて、アナキン君を骨抜きにしてやるわ。あ、てかやばい、忘れてたけど、女が毒をもらおうとしてるんだった。だってほら、ギャングが出てくる危ないお薬をやるシーンみたいになってるもん。ねえ、アナキン君、今日何の日かわかる？え、イラクとヨルダンが合併してアラブ連邦を結成した日。いや、そうだけど、そういうことじゃねえよ。うそうそ、ごめんごめん、ふんどしの日でしょ。ちげえよ、なんでふんどしの日って。ちゃんと履いてるよ。履いてんのかよ。違うよ、バレンタインデーだよ、バレンタインデー。え、ジルバレンタインなの？え、クロちゃんやめろ。いや、だからまあ、せっかくのバレンタインだから、アナキン君に受け取ってほしいなーって。え、バドメさんチョコくれんの？めっちゃバレンタインみたいじゃん。バレンタインつってんだろ、人の話聞いてたか、お前。まずい、これじゃ金玉くんが独死しちゃう。なんとかしないと。まずい、とっさに音を出しちゃったけど、バレたら私も殺される。バレンティンの香水の匂いがする。え、なんかあった？いや、何も。おかしいな。いや、この後保護者面談あるじゃん、早く帰んなきゃ。あ、そうだったね。よし、とっさら母を捕まえるために母を捕まくのところ教室するでしょう。開始。よし、帰るか。あれ、ストレス迷彩なくね。落としたんじゃないの？とっさに盗んでおいて助かった。てか、ステルス迷彩とかどんな化学兵器だよ。国家機密もんだろ。ああ、疲れた。もうチョコは普通に机に置いておこう。母捕獲ブロックブルシャドウ、対象を速やかに排除します。おい、誰だよ、先生の机にツナと豚の腸ギッチギチに詰めたやつ。もう嫌だ。やっぱステルス迷彩ないんだよな。お、え、お母さんは来てないよな。お、なにこれ。バレンタイン、ラッキー、食べようぜ。普通にまずい。なんか紅生姜みたいな味する。だよね。チョコを作るときは紅生姜を間違えて入れないように気をつけよう。待ってます。ほぼ映ってないもん。はぁ、なんで？なんかメス犬の匂いだ。ポチタマ、ポチタマ。ドレミファソラシドドシラソファ。あー、全国の女子が男子にチョコレートをばらまいて糖尿病予備軍。糖尿病予備軍。糖尿病予備軍。三沢さんが喧嘩して全員倒した後、悠々と座ってる。めっちゃそれに見えるわ。え、ちょ、画角こだわろうぜ、これ。画角こだわろうぜ。ちょっとさ、翔太、そう、倒れて。よーい、スタート。あー、つまんない。では、他を捕まえるために、母コバクプロトコル、コバクプロトコル、公共ステージ。はやい、頑張れ。そういえば、この後。
個人面談がある。早く帰らなきゃ。